来た。さあ、なんか声が聞こえた。釣れた。さあ、パンチが釣れたらしい。さあ、サイズの方はどうなんでしょうか。お、いいサイズだ。え、いけそうか。せーの、おいしょ、いけいけいけ、よいしょ、おいしょ。オスかメスか、まずか確認しよう。これはオスだ。あ、メスだ。あ、オスじゃない。横だから、横のラインない。あ、オスっすね、これ。あ、オスか、よかった。あ、よかった、オス。いや、大きさに恵まれない。俺と一緒ぐらいかな。やったね。ありがとうございます。よっしゃ、パンチも釣ったね。結構粘った。そうですね、ベイトが見えてたんで、ちょっと粘ってやったら一投目でかかった。いや、もう何投も投げてます。あ、いいや。で、ちょっとさっきと違うやつ使ったんですよ。本当だね、レインボーで、これ V0 って書いてあるんですけど、うん、V0 ちょっと沈むのが遅いんですよ。ゆっくり沈むのか。そう、ゆっくり沈むんで。ちょっと食べやすいんだ。よっしゃね、それじゃあこれキープしようぜ。いるっすね、他に多分。何？これなんか斑点みたいなのあるじゃないですか、これ、うん、警戒の模様みたいで。警戒の模様？他に周りのやつに知らせるためみたいな。あ、そういうこと？仲間にみんな逃げろって、うん、って言われてるらしい。そうなんだ。ここは俺が引き止めるって言って、うん、周りを逃がすのか。俺が先行くってこと。はい、なんか寄ったくさん、なんか釣ったみたい。は、なにこれ、ナマコ。ナマコや。あげちゃってください。重そう。でかっ、このナマコ。寝掛かりかなと思ったけど、はい、でも引けるけどなみたいな。あ、初めて見た、この間近にナマコ。あるある、これ。いや、ないないっすね。え、ないない。ないの、ナマコ取れた。初めてエギングでナマコ釣れてるの見た。そうなの。びっくりしたな。はい、お世話になりました。五島図鑑だったらこれも一種だったのにね。よし、キー。なかなかかかりません、イカが。急に、しかも冷えてきましたね。わかるよ。白い息が出始めた。ね、難しいな、イカ。イカはね、こんなにみんな釣ってるのに。いや、でもそのうち来ると思います。パンチです。ちょっと今から一人なんですけど、ちょっとやっていきます。今回で仕留めたいっすね、キロオーバーを。なんとか。寒っ。お、イカか。イカっぽいね。違う、魚だ。なんだこれ。あ、いいや、フグ、フグタン。全然引かないと思ったらフグが釣れましたね。夜に珍客。じゃあね、もう来るなよ。オッケー、ヒンギって言った。はい、ちょっとうろうろして釣り人の方に声かけてて、ついに大きいの釣れたみたいです。お見せしていただけるので。おお、これ1キロあるんじゃないですか。優勝でしょ。優勝サイズかもしれないですね。これ結構合う人合う人みんな釣れてないっていう話なんで、見たいですね。はい、 1.1キロ。 1.1 キロでした。 1.1 キロちょい。ちょっともう表彰台サイズじゃないですかね、これ。いけたらいいですけどね。すごい、おめでとうございます。ありがとうございます。いければいいですけど、ちょっと僕も今から頑張って釣りたいと思います。釣ったらまた回します。パンチです。ちょっと移動してきたらやられてますね。新しい炭、これもこれも。いや、
でもちょっとやってみます、こっちで。はい、寝れない人なんで。ここで、チャーツレーでした。ここだけ、このスパンだけ。夜中から絶好調性が。そこに、おお、テイテイさんが。いやでもこれもこれアジング爆笑中。すごい、アジング大会だったらもう入賞っすね。おお、これが味っすか。これ味ですよ。ちょっと見せてもらっていいですか。これが味っすね。味です。おお、すげえ、ありがとうございます。あ、見たことない。沖縄は、なんとっけ、はい、メアジはいないですか。メアジはいます。僕たちのアジングって言ったら GT ですからね。あ、味。なるほどね。サイズが違う。面白い。うわ、すごっ、いっぱい飛んでるんですよ。カメラでは見えないけど。味だよ。どうですか、エギングの感覚でやってみてくださいよ。ちょっとハンドルが、あ、このまま、はい、はい、でも大丈夫ですよ。あ、大丈夫ですか。初アジング、軽すぎてわからないっす。うわ、すごいな、この釣り。イカもこんなに当たればいいのに。おっしゃー、おーっと、来た。おー、すごか、すごか。おお、初ハジング。すごいすごいすごい。一投目で釣りましたよ。すごい、これがアジング。いい息抜き。しかもちゃんと口にかけてる。お、これが上顎にアジングらしいです。しっかり上顎にかけてますよ。お、さすがパンチング。すごい。パンチング。すごいっすね。パンチング。うん。パンチング。パンチかキックかもわからない状態ですけど。今日ひっちゃんさんとよったけさんのポケットに。生のアジ。これいっぱいいる人。すいません。パンチです。背掛けで。じゃあ今ちょっと。ありがとうございます。テイテイさんからいただいた味、泳がせます。お、よし、行っておいで、食べてムキャギヒーサマチ。うお、食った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 、やばいやばい、食った。おお、なんだこれ、止まらん止まらん。あ、切れた。なんだ今の。アジの泳がせです。ちょうど来る前全くいなくなったんですよ、アジが。はい、う、珍してる。糸も切れて、徳さんも大変なことになってる。顔面にイカスミベロイクロ多分。はい、現在の時刻、はい、何時ですか。3時34分。牛水時ですね。ちょっとで、ちょっと徳さんが今いいもの作ってくれるそうなんで。誰の水飲みかけか分からんやつやろ。何日前か。嘘、マジで。この1日です。ブレンディーだっけ。ブレンディー甘かった。大丈夫。あ、大丈夫です。マジで寒いっすね。耳の痛かも。俺たち何しようって言ってここで。いや、もうなんかもうここまで来たら寝ないで戦いたくなるっすよね。いや、おい寝たか。でもなんか一人じゃ長けんさ、はい、一人じゃ長けん、なんか一緒になんかドラゴン起こそうぜ。起こしたいっすね。一応一人なのと二人なのでは大きな違いが。あれだ、あれだ。やった、あったかい飲み物、貴重。貴重だ。カップ麺買ってくるよかった。砂漠の真ん中でオアシス見つけたような感じです。じゃあいただきます。
最初って言うとちっちゃい。オス、2匹。オス2匹。メスしか釣れない、オス2匹。いや、そうか。オス釣った。僕はオス釣りました。くっそー。どこにゃ、オス。でかい、でかい、でかい。なんだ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 。おお、走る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 。何か何か。でかいぞ。オッケーオッケー。止まった。徳さん。なんかかかったっす。はい。マジかマジかマジか。おえ来た来ました。そっちそっちマジか、ちょっと待って竿横置いとけね。マジやゴープロがどうすんのこれ。こういう時においが代わりに取っとっぞ、はあ、その叩き方、あ、ブリじゃないこれ。叩き方的に玉ある？玉がない。ないのかよ。ちょっと待っとけ。マジかよ。ちょっと待っとけよ。やばいな。おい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 。ちょっと待っとけ待っとけ。おお。いや、なんだろう。おお。走るね。よいしょ。あれだ。誰だ。走ったぞ。やつやろ。おお。なんで、はい、GoPro 頑張れよ、 27% あるんだから。もう頑張れよ。よっしゃよっしゃ、走ったぞおい、走ったぞおい。誰だ、やつだな。おっ、切れた。おい GoPro、 おい GoPro、 GoPro、 GoPro 頑張れ GoPro。 ちょっと待ってよ、 100m ぐらい全力疾走してきたぞおい。もうすぐ見えるだろう。やすやすピーって。この時間から食うとね、やっぱ。おおおこんな時間から、こんな時間からほんの手ば、おい向こう行って投げて走ってきたわよ。行った瞬間食いました。よかったね。でもほら、おったけんできたことは玉もあっけん。なかなかあこっちこっち、やじやろ、何かわからない、やじやじ、絶対こっちこっち。ほらやっぱやじのこの時間で食うとか。やじやじ、ひらすずき、よいしょ、はい、緩めて、はい、ほい、オッケー。あ、よかったな、よかった、引っかかった。でかでかでか、やじやじやじ、よし、よかったよかった。パンチパンチ、よいしょ、パンチ。よいしょ、こんな時間にヤズの浅ますに始まって、ほらパンパン、横サイズや。おい、ナイスだよこれ。何、5キロ超えとったよこれ。6、1キロあっちゃうかこれ。これヤズ電池ばれてる、電池ば、電池ば、電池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 切れてる。ほんとにもう、え、この時間でヤズの食っと。時刻は今、時刻何時、4時19分よ。うわ、横サイズ。やったエギングパックカップじゃなかったら、うん、ほら、た、思わせてろ。ほら、ありがとうございます。ほら、はいはい、パンチ、ありがとうございます。ラッキーパンチ、おめでとう。エギングカップじゃなかったらこれ入賞だったかもしれないのに。いや、結構横サイズよ。横サイズ、横サイズ。うお、これタモ確か横80やったはずやっけん。本当ですか、覚えとっちゃうか。これ、これってどっちなんすか、ブリのコーナー。ブリ、もうやずやず、これ7キロぐらいあっちゃうか。おお、7キロぐらいで十分。一口でやったったいね、はい、ナイス、ありがとうございます。おめでとう、ありがとうございます。よかったね、びっくりしました。でもこんな時に限って、うん、ゴープロ切れて切れるっていう、なんかタモも持たんっていう。タモ持たんでよう泳がせしたなと思うけど。しかもあれです、タモ持ってきてたんすよ、うん、でもこっちが折れててから使い物ならないやつ、使い物ならないやつ。足し算足し算、
すごっ、びっくりしました。おめでとう。ありがとうございます。これがヤズ、ヤズブリの子、ブリの子、うい、よかったね。ありがとうございます。もうおかげさまで。おめでとう。ありがとうございます。よかった。はい、ただいまの魚ヤズらしいです。ブリの子供らしいですね。ブリと言ってよかったか。ブリ、ブリと言っても過言ではないそうです。綺麗、このライン7キロアップ超えとんの。美味しかったですね。美味しそう。お寿司屋さんで出てくるやつだ。出てくるやつ。すいません、先ほどありがとうございました。いいえ、どうぞ。で、ちょっと今から兄さんたち2人迎えに行くんですよ。で、まだ徳さんといることも知らないし、おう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 、もちろんさっきの魚も知らない。内緒なんだね。全部内緒、はい、はいはいはい。ちょっと目覚めの1発、うん、2発、ドッキリワンツーかましたいと思いますので、ちょっとお待ちしていただければ。待っとけばいい。はい、了解。すいません。まさかおもおもここよって踊られるね。おはようございます。おはようございます。いや、ちょっとぐっすり寝たら、はい、気づいたら朝の4時半。4時半ですね。で、ちょっと見せたいものがあるんですよ。はい、うん、ちょっと来てもらっていいですか。見せたいのがある。見せたいのがあるんですよ。ちょっとこの白いロープ、海見ないで引っ張ってほしいです。オッケー。じゃあ海見ないで、下見ないで。こうやってこんな白いの、めっちゃ軽いよ。え、重くなった。え、ちょっと待って、重っ。すごっ、すごい。え、釣ったんだ。ちょっと平まさか、何どれ。これはブリの子供。ブリの子供、すごっ。ヤズ、ヤズって言ってました。でかー、でかすごいな。で、ゲンク大会でまさかの奇跡を起こすっていう。おめでとう。ありがとうございます。すごい、すごいな。イカも釣って、あんたはすごいさ。いやいやいや。いや、でもこれはちょっと想定外でしたね。想定外だな。まだバレてない。まだバレてないです。まだバレてない。今、いや、戻ってきたんですけど、魚は見せたんですよ。魚はびっくりしましたね。そうそうね、そうそうね。で、何なの。で、何で、どうしたの。徳さんとまだいること知らなくて、で、一晩共にしたことも知らないんですよ。そのまましれっと来てほしいです。あ、しれっと、しれっと来て。それで普通のもう人みたいに、普通の人みたいに、普通の人みたいに、あのリアルを見てみたいです。あ、リアルを、リアルを。あ、ひちゃんたちの。はい。なるほど。おう、難しかよ。俺でもちょっとこれで微妙な反応だったら僕謝ります、その時は。なんか夜ずっとちっちゃいあたりがあるんですよ。ちっちゃいあたりね、今あった。でも乗せきれないんですよ、これが。なんだろうな、イカだよな。イカです。触ったのかな、ね、イカパンチ。そう、これがいっぱいあるんですけど、なかなか拾いきれなくて。猫パンチで、あ、イカパンチで警戒するってことは、はい、でかい可能性ある。やっぱ経験豊富だから。一応でも 1.1 キロ隣の人が釣ってたんですよ。マジで。夜メス、オスっす。あ、オス。お、表彰台で会いましょうって言ったけど、僕は釣れなくて、うん、メスは対象じゃないよね。メスは対象じゃないです。おはようございます。おう、徳さん、なんか釣れたですか。徳さんも、あれですか。すごえ、いや、釣れてないですね。あ、1匹だけです。1匹だけ最初の時に。もうよかった。どうしたらいいの。どうしたらいいの。すごいですね、偶然あったんですか。本当に偶然。いや、こっちに、すげえ、ハイサイイロハナスになってたんだじゃん。助け合ってね、はい、一緒にコーヒー飲んだりね、うん、頑張ったもんね。ありがとうございます。いや、ほんと頑張ったよ徳さん。ありがとうございます。ありがとうございます。どうぞどうぞ。よかったよかった。優しい徳さんから。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、あったかいやつだ。あったかいの、ありがたい。グーマコンタクト、あったもんだ。寒いね。いただきます。今一桁、今一桁っすね。だよね。9度とか。9度。それは寒いわけだ。もう少し頑張りましょう。あとタイムリミット4時間。4時間頑張りましょう。フグ太郎、おい、フグ太郎、何考えてるのかな。はい、移動してきましたね。魚がいっぱい。うわ、すごっ。何これ。
魚がいっぱいいる。ここ右。あ、下にいっぱいいるね。イカこれ全部。え、これイカ？スズメダイ。イカです。全部イカです。すごい。大変なところに来てしまった。面白そう。しかもでかい魚もいっぱい下にいるんで。はい、ここでちょっとエギングのプロの方がいるんですよ。はい、ちょっとそれを触って瞬時にコピーして、はい、で2キロ釣ろうかなと。で表彰台に乗ると。おはようございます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 。スナップがすごい。すごい飛距離ですね。エギングのプロ。なるほど。お、エギと思ったらルアーだった。すごいですね。こんなにエギいっぱいあるんですね。本当だ。すごい。ジャラジャラ。カラフルですね。すげえ。いやちょっと今日勉強してに来ました。ちょっと昨日釣ったんじゃんね。もう釣りましたけどね。何枚釣ったん昨日？結局2枚ですね、3人で。あ、そっかそっか。昨日あのちょうど電話もらったやん。はい。あそこから1時間半で7つ。ええそんなそんなそう。でその後やり3杯と、なんか10杯すごい。今日ちゃんと権利を掘り込んできたよ。すげえ。イカ募金。すげえ。今まで自分は夜な夜な何やってたんだろうと今思った。本当にそうじゃない。私あんだけ尺打ったのにね。すごい。スマートすぎ。ちょっと見てもいいですか。はい、はい、どうぞ。何も大して変わらんと思うけどな、そこまで。一体何が違って、何も、あんもう言葉も出ない。音がキレですね。ね、音が高い。高音だね。しゃくりのリズムはもうなんだかんだ、なんだかんだ。おっさんだ。忘れられてないさ。来た。うん。結構5連しゃくりぐらいしたね。俺じゃなきゃ多分見逃してたね、これ。スローじゃないと分からないけど。いやいや、見えてたよ。見えてた。うわ、なぶってる。すごっ、向こう。お、そうなんよ。お、そこな。お、目の前でもやってる。うま。なんか、いろんなしゃくり方が。ね、いろんなパターンがある。エギもびっくりするな、これ。そんなに動けるって、俺こんなに動けるんだ。確かに。さんのエギの後ろにイカが行列できたらする。割り込みするやつもいれば。3時間待ち。やばい。最高じゃここでやって。やばい。整理券渡されて、後から来ようと言うの。ユニバーサルスタジオ。やっぱちょっとドラッグが出るぐらいなんだね。しゃくった時に。そう。まあどうやろう。うん、結構割と水深あるんでね、締めるとしゃくるのしんどくなるから。あ浅いとこだとね、そんなにまあまあ。こうかかるとドラグはまた調整するんですか？そう、あのかけてから調整する。へえ、うん、なるほど。でかいなと思ったらもうもっと緩めるかもしれん。へえ、そう、あのかかってない可能性があるやん、どうしても。はいはい。そしたら横抱きやと離されるから、もう違和感ないぐらいズルズルにして走らせて、野縁の原理。へー。そうもそーっとじーって寄せてきて、かかりどころ見てから大丈夫そうやったら締めるみたいな。なるほど。すごい、うん、すげえ。釣り人生でそこまで考えたこと一度もなかった。なんか今の話だけでなんかトークショー開ける気がする。確かに。今ので今のでやばいな。あっちすごい。あっちすごいね。朝からにぎやか。けど届かんね、あの距離は。届かないね。でもこっちにも魚いるんですよね、多分これ。これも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 、なんか水面に多分ドローン飛ばすか。
ひっちゃんさんが。おは、イカだ。はい。おいしょ。あ、これオスか、オスだ。お。横ライン、あ、違う、メスだ。このラインがオスと比べて全然違う。なるほどね、俺も分かってきたぜ、オスメスの違い。ここ。けど、すると小さいね、これね。これがオスだとしてもリリースサイズだったか。じゃあ、お願いします。はい、ありがとう。バイバイ。ごめん、ありがとう。ごめんなさい、これ多分入らんのじゃん。すごっ。マダイ。マダイ、すごっ。でかっ。っていうか、すごっ、向こう。違う魚食ってことだ、ごめん。うわ、すごっ。入る。あ、折れそう、怖い。そうだ、ね、すごっ、すごっ、でかっ。やばいやばいやばい、すげえ。あ、やばいやばい、見事。焦った。2号リーダーはきついわ。これはやばい。ごつ、このマダイ。おめでとうございます。絶対やる。すごい。すごい。すごい。これぞプロ。おかっぱりからマダイ。すごい。わあ。お兄ちゃんありがとうね。ありがとう。ごめんね。ごめんね。ごめんね。マダイ初めて見た。ああ。近い近い。全く関係ない魚食いよった。口元ないんだ、ちゃんと。なんか走り方おかしいな、思ったよ、俺も。あと、挨拶って言ってるから、ずっと挨拶してんなと思って。なんだろう。天領の日に来ました。天領来ますね、はい。おはようございます。おはようございます。さあ、優勝できるんでしょうか。優勝。ほら、397g です。 97g、 そこをなんとか、なんとか。丸2つ増えれば炎上しちゃいます。幸せになる人がいっぱい。炎上しちゃいます。だからイカ募金でお願いします。はい、ありがとうございます。僕の259、はい、はい、パンチさん310です。3100。310です。もう一個。あ、僕は釣ってないです。ありがとうございます。これも。これは。これは買えない。いやいやいや、尻尾出てる。間違って釣ったオリイカです。あの書いてあるやつ。おお。おお。これ。失敗です。キフリです。キフリでお願いします。キフリイカです。はい。ありがとうございます。キフリイカ。すごいですね。これ何人だけ取ったんだ。これ。で、隣では。6人ぐらい。マリンスイッパーさんが。30分ぐらいなんですけど。取ってきたやつですね。すごいっすね、この数。すごっ、すごいね。島野の頑張って探したけど、そもそも家1個しかなかった。よし。1個しかなかった。敵はこれだけなんだ。フラッシュブーストだらけじゃなくてもみんな上手だったんだろう。机もなかったですね。今日のマグロは大体40キロになります。でかい。で、クロマグロの由来、マグロっていうのは、ここが真っ黒なので、漁師さんたちが上から見たときに、船の上から黒いものがあるということで、黒い黒いがなまって、マグロというふうに名前が由来がつきましたということで、やばい、皮が薄い。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやー、どうですか。充実してました。うん、充実してね。今ハイサイで3匹かな。はい。まあ、途中ね、湯川さんからいろいろね、はい、しゃくり方とか教えてもらって、それを参考にした瞬間、一応ちっこいメスが釣れたんですけど、まあ、ちょっとこれからエギングハマろうかなって思ったっすね、うん。あとは大会もすごい大盛り上がりで、うん、参加者だけじゃなく他の地元の方ももう300人ぐらい集まって、うん、大盛り上がりでしたね。すごいすごいね。身も心も満たされた。今回1位は何キロ。1位はね、 1.49 とかだったかな。本当にすごいのが1位と2位の差、1グラムです。1グラム差だった。悔しいね。だからね、でもやっぱ豊かだったっすね、自然は。でも本当にこのご当人さんの準備だったり、はい、まあ、いろいろ打ち合わせとか、
そういうのがあってのこんな素晴らしい大会だったんで、めちゃくちゃ動き回ってくれてね、はい、僕たちも気を使ってもらって楽しかったです。ということで今回は上五島のレギングカップに参加してみたでした。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。